リバこれ10分に1回ぐらい寝といとるんいやんかドライアイの治療になっていいかも。ちょっと矛変える？いいよ。俺はここ座りやんやけど、ここに座ったら座ったでこっちへ来るんや。さて俺は米でも開けようかな。これレモンかける？あ、それうまそうやね。適当に。あ、ちょ。でってれー。あー、すごい。うまそう。美味しそう。熟。うまそうじゃん。ちょっとどうしようかな。入れ物ある？僕もそれ借りようかな。俺の箸。やべえ。あ、しまった。救出しないと。やべえ。隅に帰ろうとしてる。なんかついてきたし。ついてきた。ほんで。よいしょ。やっぱちょっと水を。ありがとう。ちょっと待ってね。これをね、開きたい。ありがとう。あ、結構あるね、やった。そうやから。0.5、0.5やから。もういけそう。これやばい。こうちっちゃいのはいけると思うよ。じゃあ食べようか。食べよう。いいただきます。ただきます。ちょっと米だけだよ。うまい。あ、ここ。うまい。あ、しんないよね。全然ない。あ、よかった。すごいいい具合。あ、よかった。うまい。米だけで作るの嬉しい。米炊けるとさ、うんレベル上がるよね。上がる。食事。そう。幅が広がる。うん。なんか部屋で食べた時も美味しかったけど、うん。やっぱ外で食べるとうまいな。うまい。全然違う。やっぱ自然は最高のスパイスよね。ほら。噂には聞いてたけど、うん。本当らしい。そうや。こししゃもがもうちょっといい感じだった。あ、ほんとや。今のコメントは大きな字で編集しよう。もうちょっとかける？あ、てかかかってないんかもしれんな、これ。弾かれてるわ。弾かれてる。弾かれ流れまくっとんだ。生のうちにちょっとやっといた方がいいかな。このね、振りかけるやつもしかしたら、あ、そうだね、不向きかもしれん。火の上にずっと。
お難しい。もうもこみちの真っ青やろこれ。うただなんていうの、下に落ちる前に炎で焼かれとるっていうん。ああやばい。肉に届かない。パターン。ただ焦げ臭い粒が入るっていう。俺昔さストーブの上に胡椒ばらまいたことがあってさやって目開からんくなるよ。そうか、あれ焼かれるともう完全なね催涙ガス。これもいいんちゃう。あ、それかもんばあっくおいバあ、カした。うんまうん。うまいな。ちょっと豚集合させよう。リュックのさうん。やつにカラビナでさうん。このつけられるやつ。取っ手のとこつけるやつあるやん、うんあれかっこいいよ。うん。あれカバンにつける。そうそう、リュック1個でキャンプ行きますどみたいこでも行きますけど。こいつは不穏な空気を出してる。やばい。こいつが指紋やね。ノコギリでさ、ちょっと太い木切るわ。ちょっと食べたことやしちょっと。動くか。あ、もう五木ひろしぐらいの目のサイズやわ。目が開かへん。そういうこと。いい巻き材ですカラッカラッ。ね。二宮金次郎もびっくりやな。うん。これでしょったるかこれ。ちょっと本読まなあかん。スターバックスで新しいスタバでパソコンいじるやつをもう生み出してる。だから現代版の二宮金次郎は背中にマックションやろ。マクドでしょ。関西がマクドやった？うん。関西マクド。こうもらっていい？シシャモ焼く？どこか。そしてラーメン作ろうか。うん。ラーメン食べたいね。2匹ぐらい焼く？それさもうまいよね。シシャモ美味しい。やっぱりなんかいいね、その魚類。健康に良さそうな感じがして。ムニエルとかいいよね。ムニエルいいね。あ、忘れとった。なんかさ、大きい普通の魚買ってさ、串に刺してこうやって焼きたいなと思ったんや今。あ、じゃあそれ次やろうか。YouTube でやったからさ、釣りしてその場で焼くっていう。ええなそれ。美味しいだろう。メスティンでラーメン作ろうと思ったけどメスティンめちゃくちゃや。麺ぐらい茹でるに、あ、全然問題なく茹でれると思うよ。お湯ぐらいならこいつで沸かせるよ。
誘惑んやったら最後までやったらいいんちゃうあ、それええやん、でかいで。これ使う？これ一人分しか作れへん。これをやったら使えるかな。これこういうとこ置いといたらできますよ。じゃあそれでいこう、で、もしわかんかったら移そう。今よく見たらこれ網逆だったこれ。下も反っとるもんな。あ、そう反っとる。問題は蓋がないっていう。蓋、あ、いいんじゃないそれ。逆さ向けて置いとけ。こんなもんかな。あ、逆さ。取りにくくなるから。顔が映ってモザイクさかけなあかん。こう処理がめんどくせえ。こっからカメラが見えてたら自分がカメラに映っとるっていう。そうそうそう。これラーメンも美味しいでしょうねこれは。うまいやろな。しかもスガキ屋やし。スガキ屋が屋台やってるんやもん。いいね、うまいこと焼けちゃうねこの木が。これいいな。うん。すげえテッカテカやけど面白かったよ編集書って。喋りとかめちゃくちゃやからな。何そのうまく飛んでない感じ。投げたけど受け取った側がなんか違うとこ投げて、何それで意外に喋ってない時間があった。あ、そう、うん、ずっと喋ってるつもりやったけど喋っとるつもり。全然ぼーっとしとったんかな。で2人ともぼーっとしてる時間があったんやと、まあ、焚き火やからちゃう。夕方火落ちるぐらいかな。ちょっと周りも暗くなって見えやになってくるでさ、あの時間だね。落ち着いてくるんさ、今までは全然だけど今はそうそう、今まだスガキ屋食べようかっていうぐらいやからな。ちょっとワクワクテンションとか高いぐらいだからね。さてガスで沸かせるか。そうだね。なんかかかるね。でね、ここに置くと超早く上がるんだけど、不安があってね、今回この網が軽いからね、こいつを置いた途端にガサーってこうなるっていう。いや多分な、温度も関係しとんで風が強いんやと思う。なかなか、熱奪っとんねえと。でもこれ置いとこに次のね、コーヒーとかね、これちょっと汚れてるけどこのままいこうか。全然構わない。風防がねあると思う。でもこれ一人分しかできやんの。やっぱこれやな。これ使う。これちょっと余熱してあるからこれそのまま使ったら。そのままで次また次のやつこれで温めるから。方向変えるかい。でだいたいこっちに風するからさ、これはコース割りやよ。こんな感じで。これめっちゃ僕映らん方がいい。大丈夫ちゃう。大丈夫大丈夫。そこ一体モザイクにするから大丈本当に。僕は映ってもいいんだよ。ここら辺は全然。夫。そこら辺は全然モザイクなんかしないよ鼻から半分ぐらいモザイクがなんかと思ったら。これでもやっぱ風下で煙くるぐらいのとこが一番高いな。もしかしてその板があるとあんまり熱が逃げへんでいい感じに温まる。なんか広がるって言ってたよ。一点に集中しやんからって。見たことあるそれ。イワシとししゃもがあって、イワシもね美味しい。あ、そうなの。もっとね濃厚。あ、そう。もっとね腹渡の香りがする。やっぱ何でもやりたてはうまいな。美味しい。っていう周りのツッコミね、活性化させてなんか2分って書いてあるんだけどさ、こいつゆだらんのさ、なんか知らんけど。やっぱり屋外難しいね。あ、来た来た。あ、もうこれでいいや。しまってお尻沸かすの忘れてた。いいんじゃねこれ。全然食える。一応ちょっとさやってみるわ。2本買っといて正解。よかった。よかった。直火ダブったらいいんじゃないか。いけんじゃないか。
ちょっと間に合わんな、それは早すぎ。やべ、木足りるかちょっと心配になってきたんだこまああるだけ燃やそうに。れ。あるそのだけ板とか。これ燃やす。ちょっとこれだけきれいなんだね。そうなのかな。押してないの？いや選手は押しとったん。ここ綺麗にさ、やりすぎてさ。ああいうとこにあるんじゃん。5時です。5時？あ、全然いけそうだね。5時？もう5時？早くね。3時やった。あ、びっくりした。それは全然。そう、あと1時間。それじゃあ持つわって感じ。違う。よし、ラーメンできたよ。やった。あ、めっちゃ美味しそう。でね、これ沸いてきてるからこれ使えると思うよ。あ、いいだ。うん。とろに。うん。 50円。どれ？汁すくうレンゲがあるよ。あ、このトランスフォーマーみたいな。それなんかスノーピークのこれスノーピークなの？なんかステンレスの調理器具セットみたいなのが売ってるの。へえ、めっちゃかっこいいやん。箸とかついてない？箸はついてなかっこれ箸買おうかな。た。箸いいじゃない。俺この辺にいたら全然箸ねえやん。あ、すがき屋の犬。本当だ。ちょっと麺は伸びたけど。まあ伸びてなんぼやったね。全然いいよ。野外。チャーシュー買えばよかったな。温玉とかね。ああ、そうや。次だね。ちょっと課題がいっぱい。ちょっと次できることが見つかると嬉しいね。それ。この時間が長く飯食うっていうのも前回の課題やったからね。あ、そうだね。前回食事してないから。そうそうそう。芋しか焼いてないから。お湯足す？ちょっと。あ、うまい。鼻水止まんね寒い。え。なんやろ。全然寒くないんやけど、温度差やと思う。あ、あと花粉。美味しい。なんか。いろいろ勉強になるね。これ別にさ、うん。家でやっても特に変わらんようなことしとんのにさ、うん。楽しいな。おかしいねこれ。これやっぱりこれだね。薪と外で調理したのかな。このストーブの効果はでかかったね。よかったね。価値あったんちゃう？高い金払ったけど。ストーブそれ？あ、ちょこあ、これ？焚き火台。うん。この焚き火台がなかったら俺こんなにキャンプしてない。今度あったかくなってきた時のキャンプはこんなんやな。あったかくなってきた